はい、そうしましたら皆さん、こんにちは。こんにちは。今日はですね、リブラクリエーションの認定コンサルタントでご活動中の、川田若葉さんをお招きしてですね、いろいろとインタビューでお話をね、ちょっと伺ってみようかなというふうに思ってますので、今日はよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。はい、じゃあまず早速なんですけど、若葉さん、コンサルとしてもね、活動し始めてはいるんですけれども、もともとお菓子の教室をやられているので、お菓子の教室のことの方も合わせて自己紹介をお願いいたします。はい、東京都世田谷区でお菓子教室ラトリエ・デュブルベを主催しております、川田若葉と申します。はい、ラトリエ・ドゥ・ブルブ ラトリエ・ドゥ・ブルベって単に W です。若葉の W、フランス語でアルファベットになるということで、発音がね、今ちょっと聞こえにくかったんで、もうちょっと教室の方に見てください。ラトリエ・ドゥ・ブルベの川田若葉です。はい、ありがとうございます。どんなお菓子教室なんですか？ですね、今はお菓子教室の先生とかになりたい人、あとはもうすでに先生の人に向けてのオンライン講座が中心になってます。そして、スタイリッシュデコレーションオンライン講座っていう名前でやってるんですけれども、比較的こうデコレーションに特化したような形で1年のコースを主催しています。若葉さんのね、お菓子、綺麗なお菓子が多いですからね。インスタとかにも載ってるやつとかもね、結構綺麗な感じがして。で、皆さん習いたい方はどちらかっていうと、先生になりたくて、かつ素敵なデコレーションを、中心に学びたい人がいらっしゃってるっていう、そんな感じなんですか？そうですね、実際はデコレーションに特化したっていう言い方をするんですけど、結果的に少し中上級向けの内容ってことになるので、デコレーションだけじゃなくて、少しステップアップしたものを習いたいとか、あとは今インスタとかやってますから、映えるもので集客したいとか、そういうことを考えてらっしゃる人がいらっしゃる。はい、わかりました。ありがとうございます。で、そんな形で教室、何年になるんでしたっけ、教室業歴。22年ですよね。結構大変2000年からやってます。ミレニアム。はい、もうね、大ベテランの先生でいらっしゃるんですけど、で、その若葉さんが、今回コンサルタント業の方も合わせて併用でやっていくっていうふうに決めた、そのきっかけですね、何かきっかけがあったんだとは思うんですが、何かきっかけでそこもちょっとやろうかなと思ったのか、ちょっと聞かせてください。コロナになってから、このオンラインのコースっていうのを作ったんですね。で、しかもこれが教室の先生になりたい方のためっていうことになると、1対1での LINE でのやり取りとかが増えたんですね。そうすると、その技術的な質問だけじゃなくて、集客のこととか、あとは実際動画ってどうやって作るのみたいな話とか、運営とか教室の受講料とかですかね、決めてんの。そういうね、やっぱり技術面以外の質問の方がむしろ増えてきたっていう、そういう状況を受けて、そこにですね、私なりにはお答えしてたんですけども、もっとちゃんと私自身が勉強して、しっかりしたアドバイスが提供できた方がいいなっていうふうに思っていたところに、ちょうど先生がこういうね、コースを始めるときに、これは私のことみたいな感じ。そうですね。そうですね。それで飛びついたみたいな。やっぱりコンサル生さんが結局、コンサル生さんっていうか、受講生か、先生になりたい人で、スキルは教えたけど、結局やっぱ集客とかができないと教室成り立たないじゃんっていう悩みに直面しちゃったから、やっぱ自分が教えてあげたいなと思ったっていうのがきっかけだったっていう。やっぱり教室やるのは生徒さんが必要なので、そうですね、必生徒須。さん集まらないことにはっていうことそうですね。やっぱりね、ディプロマとかも最近ね、すごく流行っているので、取る方も多いですけど、いくら取ってもね、結局集められないと先生にはなれませんからね。そうなんですよね。で、中には本当に先生になる自信がない、その理由が自分が、実力がないっていうことでと勘違いされて、いろんな教室をこう渡り歩く方いらっしゃるんですけいらっしゃいますね。ど、だけど、そこの技術は実は私から見たら十分ある。ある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 。
おいおい。だけどその自信のなさを何かその技術力不足に変換して解釈しちゃってるっていう人がいて、そこじゃないんだよっていうようなね話をもっとしていきたいなっていうふうに考え、そうですね。まあ、私も長年見ているところで、まあ、本当にこう技術で勘違いしているタイプの人いるんだけど、あとはねもう一パターンは教室の先生になりたいって口だけでは言ってるけど、やっぱ教えるより習い続けている、永遠に習い続ける生徒でいたいタイプの人も実はいるんですよ。はいはい。この人はね、うん、絶対に先生にならないです。あ口ではなりたいって言っても習う方が楽しくて教える方が楽しいわけじゃない。なるほど、うん、だから、まあ、教えるとなるとね辛いです。実際は辛いこと、そうそう、もうあるから、それをしてでも楽しいことの方に目を向けられるのか、習うだけの方が気楽だから、うん、そこがいいっていうならやっぱりね、そこは先生になりたいっていうのは勘違いしてるよってどっかで気づく方が多分いい。うん、ギャップがあるとなんか自分なりきんたもう多分辛いからね、お金もいっぱい使う羽目になっちゃうし。確かに、うんうんうん、自分が楽しければいいって言うんだったらディプロマの講座行かなくたっていいわけで、本来は、うんうん、あ、いいですけどね、お金が有り余るほどザクザクあって、もう資格取るのがマニアな感じですって言ったらそれはそれで OK なんだけど、先生、はい、うん、っていうのと技術が上がるのは全然連動しない部分もある。確かにそうなんですよね、うん、必ずしも、うん、もうここまで行ったら、ここまで行ったらっていう、でも結局そこまで生徒さんが技術求めてなかったら、ここでももう教えちゃった方が先生としていい感じになるので、うんうんうん、なんか教える技術はいかに教える数を増やすかっていうところ、ね、そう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 、うん、だからあれですよ、あの名プレイヤーが名監督になれるかどうかっていうのと違うって、あの野球の世界と全く一緒で、天才って人を教えられないっていうのもよく言いますからね、うん、天才じゃない方が教えるのはうまかったりします、うんうん、そういうイメージかなと思います、はい、はい、ありがとうございます。はい、じゃあ2番目ですね、教室ビジネスの転換点とコンサル業の融合点っていう、まあ、具体的にどういうことかっていうと、まあ、教室ビジネス要は、ディプロマをやったり普通に教えるっていうところですね。でそれでコンサル業っていうスキルを学び始めて、それをどういうふうにこれから扱っていきたいかなっていうふうに思ってるかっていう、自分の今思ってる展望とかあればそれも教えてほしいんですけど、今そうですね、教室業は続けていきたいと思っておりまして、うん、ただもう私もそうですね50代になったので、うんうんうん、どっちかっていうとこうライバルとしのぎ合を削るとか、うんうんうん、そういう感覚よりもこのあと残された期間どれだけ出し切るかってことになるんで、どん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 出し切るっていう意味では先生になりたい方に教えた方がね出しやすいんですよ。その生徒さん、私が一人先生になる人を教えると、その人がまた私のレシピを教えて、効率がよく伝わる。でそういうふうにやっていきたいので、そうするとその先生たちに成功してほしいということになるので、うん、コンサル業がそこに出てくるっていう感じだよね。そういう感じですね。そうです、はい、うん、だからお菓子は別にやめはしないけれども、うん、結局教室業として成り立たせるためには経営ができないと成り立たないし、集客ができないと成り立たないから、そこもセットで教えてるようが若葉さんのところのディプロマ的なもののセット講座があるようが一つ売りになるってことですよね。逆に、あ、本当そうです、そうです。やっぱりよく口聞くのは、私はお金儲けには興味ないですっていう方多いんですよ。いや別になんかすごいめちゃめちゃ儲けようとしてるとかそういうことじゃなくって、ちゃんと仕事として成り立たないってやっぱりこれって回ってないっていうことだったと思うんですよね、うんうん、なのでそれでちゃんと継続できるってこと、ちゃんと赤になってない、そうですね、そうです、そんななんかバカ売れじゃなくてもですよ、ちゃんとこう確実に成長してるっていうような、これそういう成功体験を皆さんに、ね、やっぱ感じてほしいんですよね。だからなんだろうね、私も初期の頃の人とかよく、うん、私は別にそんな儲けたいとは思ってないんですとかって言うんだけど、うん、儲けたいと思ってない中途半端な内容でそこそこ事業を継続させる方が儲けようと思って頑張るより難易度高いんですよ。確かに。あります。SNS とか中途半端に頑張るとゼロなんですよ。
だけど、うん、ある程度頑張るとどうにかなるから、ある程度頑張るってことはそこそこ気合が入ってる方が頑張れるんですよ。そうですね、うん、だから中途半端に頑張る方が結構難しいんです、この程度でいいとかっていう、うん、だからそのマインドをしてるとまあまあ集客苦労しちゃうんで、むしろ、うん、そこそこ頑張りたいんですっていう方が早くて、そこそこ頑張った後で手抜く方がいいです。うん、うん、手抜いてその本当のこの程度でいいやに、だからまずはね頑張んないと、で手抜きながらいいんですっていうのは永遠にうまくいかないっていう感じなんで、うんうん、そこはねちょっとね新規でやる人は考え違いしない方がいいな、頑張りきって手抜く方がいいんですよ。うん、そうですよね、自分で一旦やってみたら、自分のペースをちょっと生活を守るペースをちょっとね、まあ、都市に応じてペースダウンするとかそれはいいんですけど、最初からやってないとですね、もうどこにも行かないっていう。そうなんです、だからね、そこのあたりはねちょっとあるかなっていう感覚はありますね、やっぱり ね、うんね、うん、はい、ありがとうございます。はい、で、コンサルタント、まあ、今回養成講座でね、まあ、8ヶ月、10ヶ月ぐらい学んでいただいて、学びと気づきベスト3っていうことで、自分なりに気づいた、なんか、英語、3、2、1で言ってもいいし、1、2、3で言ってもどっちでもいいですよ。何聞いた？ああ、そうか。ちょっと考えたんですけどね、同列3つかなと思って、どれが一番という感じではないんですよね。はい。うん、うん、すごい、まあ、3つに絞るのも大変だった、結構いろいろあるんです、一応ね、いっぱいあるはずなんだけど、結構あるんですよ特に、はい、そうですね、じゃあまず一つは、はい、そのね、コンサルタントっていうこと、私昔実は OL 時代にコンサル担当会社にいたこともあって、ね、はいはい、なんかちょっとこう小賢しい論理的なちょっと嫌味な人たちみたいな、私の会社そういうイメージ自分が持ってたりとかあったんですけど、それとかね、すごい相手を論破しちゃったり、ね、そういうイメージ、ね、あったり、うん、なんですけど、実はそうじゃなくて、めちゃめちゃ聞く耳を持つことが大事、耳がね、デカ耳大事ですよ、ね、実は喋る力とかよりも耳、うん、の方がむしろどっちかが必要なんであれば、耳です、喋るより聞く方が大事っていうことを痛感しました。で、これは私のコンサル生さんにとってもそうだし、そのコンサル生さんたちが自分の未来の生徒さんに対してもそうで、これどんだけ聞けるか、なんでかっていうと、私いろいろ人のちゃんと話聞いてるよって言って聞いてない人すごく多くて、それはまあ自分もそうかもしれない。で、なんか聞いてるふりしてるんだけど、結構自分本位になってるんですよ、結局。なのですごく大事で、ここをですね、やっぱり大切にすると、それってやっぱりなんかこう成功への、まあ、まず第一歩なんですね。そうですね、そうですね、 耳よくした方がいいですね、うん、だから多分コンサル業ってめっちゃ喋って、それこそおっしゃってたように論破する印象があるけど、論破しちゃうタイプって小物な感じですねもう本当にできる人って、喋らすだけ喋るして、ブワーブワーってクライアントが言って、で一言でまとめて、それがもう真実でバシッと、それが成果を出す早道っていうぐらいの一言で決められる人、最高っていう感じですね、うんうん、だから聞く耳の方が大事で、その間ずっと聞いてる風なんだけど、頭の中でどういう答えで構築して組み立てるのがいいかって超フル稼働してますからね、高速回転、うんうん、聞く耳大事ですね、うん、いい気づきだと思います、はい、そうですね、はい、あとですね、次は、そうですね、ちょっとマインドの話になっちゃうんですけど、いろんな多分ブロックがあって、それがこう自分の成長を阻む、うんうん、これ私自身もそうだし、その私がこれからこう指導したいと思っているそのコンサル生さんたち、コンサル生さん、うん、まあ、クライアントさんってことで、ね、もあるんですよ。で、一生懸命なんだけど、すごい何が邪魔だったかって、家族だったり友達だったりかと思うと、聞いていくと自分のマインドが実は一番邪魔をしてたっていうことに気づくっていう感じなのかな。だから自分との対話、自分は何でこう引っかかってるのかっていうところがすごくえぐられていくっていう仕事なんだな。自分もだし他人ですね、うんと、まあ、値段、
受講料を上げられない、でそれは上げられないっていうのは自分が決めているとか、うん、それから人が来ない、来る気がしない、でその気がしないって思ってるの自分がそういうふうに気がしないと思っちゃってるっていうだけであって、そういうそのブロックがすごい人間にもあって、そこをね、とにかく私自身もブロックだらけだけど、人のブロックを見つけてこう外してあげながら自分のブロックにも気づくみたいですね。そういう探しの旅を、クライアントさんを見ながら自分探しの旅に入るみたいな、そういう作業なんだなっていうことを痛感してますね。だから人数やればやるほど人間として成長していきますよ、コンサル業って。いや本当そうですよね、うんうん、そこに気づいたら自分もやってないとおかしいじゃんってこと、ね、なんかね、人にいろいろアドバイスしてると毎回いつも我が身を振り返らなきゃいけなくなって、うん、結構自分にとっても痛いって思うことは結構あるわけなんですけど、あでもやってよかったと思うんですよね。こんな年になってもやっぱ成長の機会がなんか毎日与えられるような感覚、うんうん、そう、毎日生まれ変わり、うん、毎日刺激的な感じですよ。はい、それが2つ目ね。はい、3つ目は、ね、はい、あとは、コンサル業というか、まあ、気づいたのは魔法の法則とか、うん、があるわけじゃなく、ただただ地道に淡々と進むのみ。魔法はあるわけではない。コンサルとまたね、私そのコンサル会社に行った時にあるんです、いろんなマニュアルとかいろんな戦略とかあったりするの。わかりますよ。まあそういうのあるんですけど、あるんだけどテクニックとしてはいろいろあるんですよ。だからこれからウェブ集客とかでやっていくってことになると SEO 対策があったりとか、ただやみこもに文章を書けばいいっていうもんじゃないとか、キャッチコピーの書き方とか、まあ、そういうテクニックはもちろんお教えするんですけど、でも結局そのまず根底にあるのはやるかやらないかみたいな話になっちゃうんで、いろんなことにならなくただただもうブログ書くとかめちゃめちゃ地味なことを淡々とやるっていう、その力が、その持続力ね、継続が全てです。大成功してる人は、うん、なぜ成功したかって聞かれると、みんなが辞めてる時に自分は続けただけだって言ってたもん。そうなんですよね。だから結構地味な作業を淡々と続ける、ね、結構ちょっと嫌なことあったりとかすると浮き沈みあったりと進む、なんかもういいや今日はやめちゃえとかっていうふうに、そういうね浮き沈みが関係ない、もう今日はっていうか毎日ブログ書くみたいなとか、もう淡々と進めるってことが最後にあとで花開くんで、うん、そこで地味なところを大事にしないといけないなっていう。そうですね、そうですね、うん、うまくいってる人ってなんか必ず最低でも1個は地味なこと絶対やってます。貫き通してる地味なこと、うんうん、絶対やってる。でないと無理だから通常はね。であと、うん、一発やろうみたいな感じの人ってやっぱり一発やろうなんです、はい、やり方をして一発なんですよ。で終わると終わりって感じだけど、うん、地道に何かを根底的にしっかりして沈み持ってる人って簡単に沈まないんですよ。うん、その基盤があるかないかはすごく大きいですね。淡々と粛々と地道に。ということはそこもやっぱね、マインドコントロールなんですよ。自分のマインドセットとマインドコントロール、結局そこもマインドですけどね。そこに行ってあるから、コンサルやると原因がツールじゃないってことにすごくよく気づくようになると思います、うん、はい、本当にねこの、コンサルツールというかすごいノウハウ詰まってるんですけどね、すごいいろいろ最新の情報詰まってるんだけど、そこの根底にはめっちゃ地味なこのベースがありますっていう話。そう根底はそこだからみたいな感じ、はい、うん、ツールはね所詮ツールだからみたいな。そうですね、気づいていただけたのは、まあ、私としても嬉しいかなっていうふうに思うんですけどね。はい、はい、じゃあ次ですね。これからはじゃあね、うん、コンサルのまあ本当に、ま、継続でもちろん学びはしていただくんだけど、うん、どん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 クライアントさん教えていくわけじゃないですか。どんなタイプのコンサルタントになりたいと思ってます？そうタイプですね。どんなタイプ、どんなコンサル、どんなタイプ、なんかこう
教えるっていう、今まであの、まあ、お菓子を教えてましたけど、教えるっていうのとは違う気づきを何か与えられるっていう存在になりたいので、うんうん、なんかあの何年か後に、ああ若葉先生にあの時ああふうに言われたな、それがきっかけだったかもみたいなですね、なんかねその人の人生の中でそんな大きなじゃなくてもいいんですけど、ちょっとした前向きな転換点になるようなところのきっかけ作りっていうのができるような、そんな存在になっていきたい、うん、だからこう、そうですね、気づいてもらう、うん、気づきを、そうですね、うん、与えられるような存在、そういうふうになりたいな、うん、まあね、これから目指していきたいっていうところだから、じゃあついでに言っとくと、その領域を目指すのであれば、さっき言ったやっぱね、経常力がまず必須になりますね。うんうんうん、確かに、うん、とあとその人を未来を見てあげるわけだから、予測能力ですね、予知能力とか予測能力、はい、でそれは、分析とその人の人間性というか、内面に眠る力を信じてあげることを、これと掛け合わせです。それによって未来の姿を見た上で傾聴して、そして答えてあげることが気づきになります、将来に。だからそこの力を磨いていかれると多分いいですね。その人のあのそこに眠ってる本人も認めてないかもしれない潜在的な能力をつけてあげるのもコンサルタントの仕事です、うんうん、そうするとじゃあ傾聴力っていうと、まあ、ただ聞くだけなんだけど、多分その言葉通りに受け止めるのではなくて、もしかしてその表情一つ、そう、あ、そうです、そうです、そうです、この人のそれまでの行動パターン、そういうのも見て総合的に見通す力、あ、そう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 、聞くっていうのは本当に耳だけの話じゃないんですよね。そうそうそう、だから将来にわたって気づきをっていう風な領域をもし目指したいんだとしたら、はい、その人の人間力っていうものの本人すら気がついてもないものを見つけてあげることができるといいですねっていう感じですね、はい、なんか私ね、あのこれは別に私がどの子のっていうんじゃなくて、まあ、だからコンサルタントっていう職業面白いなっていうふうに思ってるんだけど、私にはその人の未来が見えていて、その人がその人が信じてない、その人として信じてないだけなんですよ。私は未来が見えてるからできるよって言うし、やれるんじゃないって普通に言うんだけど、でも本人は信じてないんだけど、私が言うから一応信じてやってみようってできちゃうわけですよ、うん、できた時にもちろん喜びの報告とかもらうんだけど、それは誰にもそんなことを言われたかとかなかったのに、高子先生がそういうふうに言ってくれたからその言葉を信じようって思いました。でも私には見えてるんですよ、未来が。だから言っただけなんだけど、それを信じて自分の未来を信じる力に変えた人がそのまんまの未来を作ることができるから、うんうん、そこに対しての影響力を与えることができる職業として、コンサルタント業っていうのは非常に面白い職業で、うん、やりがいのある楽しい仕事だなというふうに思います、ね、うん、で先生はその見えるっていうのはどう、それはなんか培ってきた能力ですか、だんだん見えるような。あ、もちろんです。あのもちろん分析能力として世の中の事象に合ってる、その人がやろうとするサービスが合ってるかっていうこととか、伸びるサービスだよねっていうのを引いた目で見る、そこもあるんだけど、一番大きなのはその人の底力です、人間力、うん、何クソってやれる根性あるかどうかっていうところ、うんうん、だからそこに必要なのが素直さです、やっぱり、うん、素直だな、根底的には素直なんだなっていうことは、私が言ったら素直に信じるから動けるんですよ、うん、もうね、素直第一、うんうん、だから素直であれば、やったことやれますかって仮に言って、うん、はいって言ってくれれば、私その人を導くだけだから、成果だけだから簡単なんですよ、うんうんうん、でこのはいは案外言えない人多いです。そうですね、うんうん、でもね、うん、もしそこを躊躇なくはいって言ってくれれば、あ、もうこの人これでうまくいくなってすぐに分かります。うーん、その速度がちゃんと成功の速度に比例します、
私が言ったことやってくれる、必ず成功させるって言って、うん、はいっていう、このはいまでの秒の時間の短さが、はい、この曲線の速さにすっごい比例します。なるほど、うんうん、こんな感じです割とうんうん、うん、でもまだその場で俳優だけいて、ちょっと今日はお返事できませんとか言って帰ってから後から入っていう人はもうめっちゃもっと遅いです。うん、確かに、うん、そうですね、本当にね、それは耳の痛い話で、そうそうそう私もそういうとこ。じゃあ入って素直に言える人は何かっていうと、自分の人生をその一つ一言にかけることができる、ベッドできるタイプかどうかって覚悟が違うんですよ。だから覚悟ね、ああ、だから入って言える人は早いから、うん、本質的なものを見抜いてあげれば、まあどうっていうところで素直に信じてくれればそうなるだけだから、うん、そうなるよって言ってあげてる、そして本人が信じたからうまくいくっていう、そういう、うん、なるほどね、うん、ただ他の人にもそんなこと言われたことがなかったっていうふうに言うんだけど、うん、まあ一応コンサルですからね、うん、お金払って依頼されてるし、それは成功させたいから他の人にお金払ってないよねとかって思うわけですよそこは真剣に見てくんないよねみたいな感じ、うん、で見てたとしてもどうやってっていうところまでは教えられないでしょう。だって一般人、はい、そうですね。だから友達に聞くといい答えが出ないのは、友達は友達だからです。ビジネスのことの人じゃないから、うんうんうん、ただ心の拠り所にはしてもいいと思うけどね、うん、そうですね、友達と家族はね、そうそうそう、なかなか引いた目で見れない、うん、ね、だからその未来を見通してあげていいアドバイスができる、まあ、そんなコンサルになっていただけると嬉しいかなっていう。はい、じゃあ次4番目5番目ね、はい、コンサルタント養成講座は受けていただいたんですけど、これ今後コンサルね目指したいっていう人がまあ当然見たりとかするんでしょうけど、どういうタイプの人におすすめですか今回の講座は。うんうんうん、本当ね、今の会話からするとですね、まず一つは素直な人ってことになりますね、うんうん、あとねやっぱり諦めない人ですかね、うん、なんかこうすぐにちょっと思い通りにいかないときにふてくされちゃったり諦めちゃったりっていうことになると、多分、ね、いろんな挫折私もありましたけど、あ、何かしらあると思うんで、うん、ですよね、やったことないことやるわけだからね。そうです、それで失敗して当たり前っていう感覚で諦めないっていうことなのかなっていうことですね。失敗恐れない人、うん、やっぱりなんか先生に、なんかコンサル養成講座って何がいいかってこう本当にね、もう学校の時もこんな先生いなかったってくらいバンバン当てられちゃうわけですよそれ当てるよ普通に当てるいやなんか例えばあの学校でもたまに先生であまりやる気ない先生って質問ある人って言って、それで誰もいないと、はい、じゃあ先進みますみたいな先生みたいな、ないに当てられるんですよ毎回毎回、ね、うん、で答え分かんない時もありますし、どうしようこんなトンチンカなこと言ったらってことになったりもするんだけど、そこで失敗していいので食らいついて何か言う、その勇気がある人、失敗を恐れない、トライしてみる人っていうのが絶対向いてて、でそれをやるとやっぱりそれで訓練されていくので、もちろんもちろんなんですよそこ結構ね、この当てられて鍛えられていくっていう感覚、これが楽しめる人が向いてる。でね、それね、その能力って絶対に、だって目の前にクライアントさんいたら当てられてるのと一緒なんですよ。相談される答えなきゃいけないから、もう逃げるって答えがないんですよ。だから当てられたら答えられるっていう自分ごとと頭フル稼働して、なんとか一個回答を作ろうっていう頭にならないと、だからどんな回答でもいいから、当てられたらどうしようって思うんだけど、でも絶対順番回ってくるの分かってるんで、とかってすごいいつも頭フル回転にして何かしらひねり出そうっていつも考えてるので、その感じはやっぱりもうクライアントさん目の前にしたら問答無用で答えないといけなくて、相手はお金を払って答えを求めてる人に対してごめんちょっと答え出ないとかいうのは言えませんからね、うん、当てられるぐらいはどってことなく涼しい顔してとりあえず言うみたいなね。でも出だしの頃思いつきませんとか言って、じゃあパスしてくださいとか言ってね、パスとか言うの認めてましたけどね、うん、そうですよね、最初はそういうのも
そうありましたけど、だんだんこう何でもいいから言えるようになるっていう、まあ、これも訓練の訓練ですね、うん、クライアントさんにパスってことはないの？そうですよね、ちょっと、はい、内容難しいからパス、違う話言ってとか言って無理だから、なんかいろいろあります。なんか他に例えばこうちょっと物事を聞いてみれる人っていうのも大事で、熱くこう相談乗るぜっていうのはいいんですけど、コンサルタントってそういう熱く相談乗るぜの近所のお兄ちゃんみたいなキャラとはまた違うので、一回こう聞いて見て分析してっていうところもあるので、ちょっとね冷静な部分も大事なのかなっていうふうにも、ね、うん、そんなところか、まあそういうのもでも全部こう訓練されると思うので、それを、まあ、失敗を恐れないで挑戦するって、ここに尽きるんですかね最終的に、ね、まあ、そうですね、そういうガッツがある人がいいよねっていうこと。そうですね、結構鍛えられまあね、鍛えられるガッツがでも、うん、このガッツって別に、まあ、コンサル養成講座だったとしても他の仕事でも普通に全部活かせますからね、傾聴力も全部含めてだと。本当そうなんですよね、別にそんなね特殊なことじゃなくて実は当たり前のことで、うん、いろんな面で仕事にも役立つ、人間力も上がるし、まあ、そういう意味でいいことづくめなのかなと思います。はい、まあ、多分ある程度そう、ね、やって数重ねていくと、小規模な中小企業のコンサルぐらいはできる内容を教えてるので、全然そういうのやったことがないですっていう小規模な中小企業、はい、全然教えられる内容を教えてる、うん、はい、人間力も鍛えていただいて。そうですね。はい、はい、ありがとうございます、はい。はい。最後にね、今後のご自身のビジネス、どういうふうにしていきたいのか、理想の未来の姿、これは別にプライベートでも何でもいいんですけど、その夢をやりたかったら語ってください。はい、おお、そうなんですね。ビジネスと展望、そうですね、もうとにかく、どんどん人に教えていくと、こう、まあ、生徒さんが増える、まあ、別にお菓子の生徒さんもそうですけど、コンサル生さんもこうやって増えていくって、そこの中のこうコミュニティができてくるっていうのがこうどんどん育っていくと、それでもう大きなパーティーをやったりとかね、なんかたまにこうみんな集まってワイワイやれるとか、そういうふうに、それでなんか例えば私が70歳の時に先生の70歳の誕生日をみんなで祝おうみたいになったりとか、そんな風な楽しい、まあ、未来みたいなっていうのと、あと、まあ、もちろんなんかちゃんと私もコンサルやるってことは事前事業とは違うんで、当然ちゃんとお金としても儲からないとダメで、でそれで自分でちゃんとお金が儲けられるってことは、自分が好きな時に好きな場所に行くとか、好きな人に会うっていう、そういう何ていうかね、時間的な自由、うん、っていうのもずっと何歳になってもこう死ぬまでずっとこう遊んでいられ、遊ぶっていうか好きなところで飛び回るってことみたいです。とにかく旅行が好きなので、まあね、そこは私と一緒だよね。そう、なのでこう身軽に旅行できる自分でいたいっていう意味で、健康の維持と当然お金だって必要ですから、その健康とお金、これはずっと大事にしながら人生楽しめるっていう、うん、でそのためにも今頑張るって、そうですね、だから、はい、スピード上げて速度速くしていくと、お金が貯まるスピードも上がっていくし、ある程度財産作ってもらえれば、今私の次の領域は皆さんに投資、要はお金でお金を作ることっていうところも教えるつもりなので、そうすると自動集客と自動収益と両方教えられることになりますので、うん、そこやるともう完璧にどこ行ってもいいよ。そうですね、うん、どこにいたってね、お金は入ってできるわけですから、そう、仕事はできるし、リアルで稼いでもいいし、そっちの収益化っていうところでお金がお金を回すっていう方を動かしておけば、そこで寝ててもお金が入ってくるわけだから、こっちができてると、うん、あとはだからその年を取った時に貯めてるだけじゃなくて使っていかないといけないので、だから程度の時期ガーッと貯めたお金を回すっていう方に回していくのは、出だしやっぱやんないとダメで、
でそこからとちょっとずつ取り崩しながら、まあ、寿命が終わるまで大体使い切んない予定らしいですよ。大体そういうこと。ああ、そうです、ね、使い切って死んじゃったら衝撃じゃないですか。だから大体残っちゃうらしいので、うんうん、でそこは上手にやりながらやると好きな人生どこに行っても何をしてもっていう風になるから、そこの領域まではね、まあ、頑張っていくといいかな。ちなみに私60歳パリエッフェル塔だから。エッフェル塔の下でギャラリーとかでサックスで演奏やって皆さんに来ていただくから、うん、ああそれはめっちゃ楽しみ。しかも私のサックスの先生2人連れて行って、その旅費も私出すし、そしてさらに撮影も欲しいから佐藤先生も連れて行こうかなって。そこだけでもう4人分ですよ。大変、ね、1000万ぐらい用意しないといけない。うん、でもなんかそれってこう、高子先生の今までの有言実行を聞いてるとあんま突飛には聞こえないんですよね。まあね、もうちょっと思った不思議なこととか、さすがにベルサイユ宮殿貸し切りますとか言うとそれは無理だろうとかいう感覚にはなるかもしれないけど、うん、ベルサイユは無理だけど、なんかわかんないけど宮殿借りたぐらいはできるかもしれません。晩餐会をやりたいんで皆さんコスプレしてきてください。うん、城借りましたとかね、うん、それはできそうな気がしますよ。普通に。まあね、なんでだからその夢語っても普通な気がするっていう状態っていうのはいいことだと思いますよ。うんうんうん、だから若葉さんの語るのも別に夢じゃないっていうこと。そうですね、でいいと思います。はい、ありがとうございます。じゃあ今日はね、いろいろといろんな未来の展望と、まあ、コンサル業としてもやられてますけど、もちろんまだまだお菓子教室としても両方でやって、若葉さんぜひですね、そういった種類のお菓子、こういう人柄の先生に習いたいって思った方は門を叩いてみてください。はい、はい、じゃあ若葉さん今日はありがとうございました。ありがとうございました。はい、お疲れ様です。失礼します。はい、失礼します。